記録的な大雨の影響で茨城県常総市では鬼怒川の堤防が決壊し、大範囲にわたり氾濫しました。救出活動が続けられています。茨城県常総市上空、今日午後1時前、市内を流れる鬼怒川の堤防が決壊、住宅地を飲み込みました。こちら猛烈な勢いで水が流れております。住宅の2階部分にはまだ人が取り残されている様子がわかります。救助を待つ人、さらに別の場所でも電柱の脇に救助を待っている人の様子が見えます。救助を待って手を振って救出活動を求めています。そしておよそ40分後、今自衛隊による男性の救出作業が行われました。次々と救助される人々。記録的な大雨により各地で甚大な被害が出ています。昨日午後から断続的に非常に激しい雨が降った栃木県。栃木県の山沿いでは降り始めからの雨量が400ミリを超え